こんにちは。日本学術書道会の田村貴山です。今日も担当者の茶掛けの前後辞典から前後を選び、その解説文を読んでから後でその前後を半紙に筆で書いています。今日の前後は景をめぐる根菜の柳です。渓谷に沿って生えている柳が今年もまた新緑の時節鮮やかな緑の芽を吹いた。情は巡る囲むという意味、渓谷の早春の風景を表します。巡る年は今の自分、今年もまたこうして春を迎えられた喜びが感じられる句です。だから景をめぐる根菜の柳を書いています。最後までご覧いただきありがとうございました。